衛生対策として手指の手洗いや消毒をすべき5つのタイミング。1、帰宅したとき。2、咳、くしゃみをしたり、鼻を噛んだりしたとき。3、食事の前後。4、看病や介護をしたとき。5、外にあるものに触ったとき。手洗いには効果が発揮されるタイミングが複数あります。こまめに手洗いを行うことは大切ですが、重要なタイミングを知って、より衛生対策を強化しましょう。非接触で簡単に利用できるハンドドライヤーなら、ハンカチやタオルの用意がなくとも、誰でも気軽に素早く手を乾かすことができます。感染症対策には吸引式ハンドドライヤー、サーキュラーがおすすめ。ぜひお試しください。